はい、どうも、チャンネラー、リュウです。はい、ちょっと力みました。はい、今日はですね、私の、チャネリング講座を受けるときに受けるときの3つの秘密、大切にしている秘密を言います。ちょっと何言ってるか分かんないですけど、まあまあ3つの秘密があるんですよ、大事なね。はい。チャネリングするときの秘密です。まず1つ目。白と黒で物事を見ないこと。まあ、白か黒かどっちかに振ろうとしないことってことですね。はい。これがまず1つ目。もう真面目ですよ、これ。はい。で、2つ目。愛を持ってメッセージを伝えること。はい。超真面目。はい。で、3つ目。笑いが好きなこと。はい。この3つ、大事だなと僕思ってます。笑いに関しては、あれなんですよ。人が、ね、笑うと、エネルギー的に緩むんですよ。リラックスできるんですね。はい。実はですね、チャネリングではリラックスすることが非常に重要になってきます。ので、笑う。笑いですね。お笑いが好きっていうのはね、一つポイントになるんじゃないかなと思います。まあでもですね、全体的な、ベースとしてはですね、基本は、まあ、愛です。はい。まあ、そんなことを大事にしながらやっております。はい。ということで、チャネラー流と LINE で友達になってくださいキャンペーンをやっております。あと、この動画の下に私のホームページとアメブロのリンクも載せてありますので、ぜひそちらもチェックしてみてください。今話したね、チャネリング講座の案内なんかもホームページの方に載せてありますので、ぜひそちらも見てみてください。きっと、受けたくなるんじゃないかななんて思いながら、終わりにしたいと思います。はい。ということで、チャネラー龍でした。